はい、皆さんおはようございます。こんにちは。こんばんは。動画ライターのハザーです。今回なんですけど、全世界で大人気のアニメ、ポケモンと、釣り具のメーカーさんが作ったルアーが結構面白いことになっているので、そちらの方をレビューしていきたいなと思います。実際この2つを持って釣りに行きたいなと思います。おし、釣れた。実際に可愛さもあるんですけど、本格的な釣り具メーカーさんが作ったものになるので、実調能力もしっかりとあるっていうことが今回証明できたかなと思います。